外注ベンダーが俺に責任転嫁したらソースコード解析で自爆。お前の仕様が悪いんだよ。2000万払え。全部 OSS のコピペじゃん。水増し請求バレたな WW。これは大手金融機関の情報システム部で働く俺の話だ。俺は31歳でシステムアーキテクトとして外部ベンダーの管理を担当している。うちの会社は大規模なシステム開発を外注することが多くて、俺の仕事はベンダーとの折衝や品質管理、納品物のチェックだ。上質の人か。ベンダー管理って大変そう。そして半年前、会社は新しい顧客管理システムの開発を決定した。予算は5000万円。期間は1年の大型プロジェクトだ。何社かに提案依頼を出して最終的に選ばれたのがテックソリューション社だった。提案は全部で3社から来ていた。 A 社は大手 SIR で実績豊富だが見積もりが8000万円と高額だった。 B 社は中堅だが提案書の技術的な内容が薄かった。そしてテックソリューション社は最新技術を謳って5000万円という提案だった。弊社なら完璧なシステムをお届けできますよ。最新技術を駆使した業界最高水準のクオリティをお約束します。営業の林さんは自信満々だったが俺は少し不安を感じていた。提案書は立派だったけど具体的な技術的裏付けが薄い気がしたんだ。これはフラグか。リッチの勘が当たりそう。でも部長は林さんの提案を気に入って即決だった。テックソリューション社に決めよう。林さんは信頼できる。部長、でも技術的な検証をもう少し。君は心配性すぎる。林さんは業界でも有名な会社の営業だぞ。結局俺の意見は通らずプロジェクトはスタートした。俺は同僚の田村に相談してみた。テックソリューション社か。俺もあんまり聞いたことないな。提案書は立派なんだけど具体性に欠けるんだよな。まあ部長が決めたんなら仕方ないだろう。お前がしっかり品質管理すればいいんじゃないか。そうだな、俺がしっかり監視するしかないか。プロジェクトは順調に進んでいるように見えた。定期的に進捗報告があって林さんは毎回自信満々だった。開発は予定通り進んでいます。問題ありません。具体的な進捗率はどのくらいですか30% 程度ですね。3ヶ月経過で 30% ですか。ちょっと遅れていませんか。いえいえ、最初は時間がかかるものなんです。後半で加速しますのでご安心ください。でも俺が技術的な質問をするといつも曖昧な回答しか返ってこなかった。ソースコードのレビューをお願いしたいんですが。ソースコードは企業秘密ですので納品時まで公開できません。でも契約書には中間レビューの条項が。細かいことは気にしないでください。プロに任せてください。では使用している技術スタックを教えてください。最新のフレームワークを使っています。具体的なフレームワーク名を教えてください。それは技術部門に確認しないと分かりません。営業の方なら基本的な技術構成くらいは把握しているべきでは。これは怪しいぞ。プロに任せてっていうやっぽほど怪しい。嫌な予感がしたが部長は林さんを全面的に信頼していた。ついに納品日を迎えた。早速納品されたシステムの動作確認を始めた。そして愕然としたバグだらけでまともに動かない。顧客検索機能がエラーを吐く。登録ボタンを押すと画面が真っ白に。データベースへの接続も不安定でレスポンスが異常に遅い。これはひどい。5000万円でこのクオリティ。すぐに林さんに連絡した。林さん、納品物に重大な問題があります。これでは受け入れできません。問題？どんな問題ですか？バグだらけで基本的な機能すら動きません。それは御社の環境に問題があるんじゃないですか。弊社の開発環境では完璧に動いてましたよ。環境の問題？使用書通りの環境を用意してますよ。そもそも御社の要件定義が曖昧だったんですよ。だから弊社は推測で実装するしかなかった。責任転嫁きた。これはひどい。要件定義は何度も確認して
御社も了承したじゃないですか。まあまあ、落ち着いてください。修正は可能ですよ。ただし追加費用が必要ですが。追加費用？どういうことですか？御社の要件不備による修正ですから契約外の作業になります。修正費用として2000万円、工期は3ヶ月を予定しています。ふざけるな。バグだらけの納品物を出しておいて追加費用？契約書をよく読んでください。要件定義に起因する問題は発注者の責任と明記されています。それにこのままではシステムが使えませんよね。修正しないと御社は顧客管理ができなくなりますよ。これは脅迫じゃないか。完全に脅迫だろ。悪質すぎる。俺はすぐに部長に報告した。部長、テックソリューション社の納品物に重大な問題があります。さらに修正に2000万円を要求されています。何だって2000万円。君レンダー管理はちゃんとやってたのか？俺が責められるのか？いえ、定期的に進捗確認はしていましたが。進捗確認だけじゃダメだ。品質も確認しないと。ソースコードのレビューを依頼したんですが断られまして。それなら強く要求すべきだった。君の管理能力不足が今回の問題の原因だ。部長も最初に選んだくせに。イッチは悪くない。そんな俺のせいにされるのか。そしてさらに最悪の事態が待っていた。人事部から呼び出しを受けた。君のベンダー管理の失態により会社に7000万円の損害が発生した。7000万円？どういうことですか？日払いの5000万円と修正費用の2000万円だ。テックソリューション社は君の管理不足を理由に修正費用の支払いを要求している。さらにもし支払わない場合は契約不履行で法的措置を取ると言っている。そんな、これは完全にベンダー側の問題です。会社としては君の降格と減給を検討している。場合によっては損害賠償請求も考えている。俺は自宅待機を命じられ事実上の謹慎処分となった。同僚からのメールも途絶え完全に孤立した。これはつらい。イッチ頑張れ。自宅に戻った俺は妻に事情を説明した。損害賠償請求されるかもしれないの？最悪の場合数千万円になるかもしれない。そんな。でもあなたは悪くないんでしょう？もちろんだ。だからこれから証拠を集める。私も協力するわ。諦めないで。いい奥さんだ。頑張ってイッチ。俺は納品物のソースコードを詳細に解析することにした。5000万円もかけた開発なら相当な量のコードがあるはずだ。まずソースコードの下り数をカウントしてみた。結果は約8000行。少なくないか？大規模な顧客管理システムなら最低でも数万行はあるはずなのに。8000行で5000万円。1行あたり6000円以上じゃん。次にコードの中身を見てみた。そして違和感を覚えた。コメントが全て英語で書き方が統一されすぎている。複数の開発者が書くコードはもっとばらつきがあるはずだ。試しにあるコメントを Google で検索してみた。ヒットした GitHub の有名なオープンソースプロジェクトだ。まさかの OSS コピペ。これは決定的証拠じゃん。さらに詳しく調べてみた。コードの主要な部分を片っ端から検索していく。結果は衝撃的だった。コア機能のほぼ全てが GitHub の複数の OSS プロジェクトからのコピペだった。認証機能はパスポート .js というライブラリをそのままコピー。データベース操作部分はシークエライズの公式サンプルをそのまま流用。UI 部分もリアクトの有名なテンプレートからのコピペ。さらに問題なのはライセンス表記が一切ないことだ。 OSS には MIT ライセンスや GPL ライセンスなど様々なライセンスがある。それらのライセンスを守らずに使用すると著作権侵害になる。つまりテックソリューション社は著作権侵害をしている可能性が高い。これはやばい。完全にアウトじゃん。俺はスクリーンショットを撮って証拠を保存した。元の OSS プロジェクトとの比較表も作成した。だが証拠はこれだけじゃ足りない。
次にビルドログとデプロイログを確認してみた。これらのログには実際の開発作業の痕跡が残っている。そして驚愕の事実が判明した。ビルドログを見ると実際の開発期間はたった3日間だった。1年間の契約で5000万円請求しておいて実質3日間の作業をさらに調べるとコミットログにも不審な点があった。コミッターは1人だけでコミットメッセージも適当だった。これは明らかに組織的な開発ではなく誰か1人がコピペしただけだ。次はセキュリティ脆弱性の診断だ。 OSS を適当にコピペしたコードには脆弱性が残っている可能性が高い。脆弱性診断ツールの OWASP ZAP を使って診断してみた。結果は予想以上にひどかった。重大な脆弱性が127件も発見された。 SQL インジェクション、クロスサイトスクリプティング、認証バイパス。これは顧客情報が全て漏洩するレベルの脆弱性だ。127件ってひどすぎる。こんなの本番稼働させたらダメだろ。俺は全ての証拠をきれいにまとめた。 OSS からのコピペの証拠、ビルドログ、脆弱性診断結果、そしてさらに決定的な証拠を探すことにした。俺は知り合いの弁護士に相談することにした。なるほど、かなり悪質なケースですね。これだけの証拠があれば勝てますかね。十分勝てます。 OSS の著作権侵害、ビルドログによる開発期間の詐称、セキュリティ脆弱性の放置、これらは明確な契約違反です。ただしさらに証拠を補強した方がいいですね。どんな証拠が必要ですか？このベンダーの過去の被害者から証言を集められれば完璧です。わかりました。探してみます。会社から電話がかかってきた。テックソリューション社から正式な通知が届いた。修正費用2000万円を今月中に支払わない場合法的措置を取るそうだ。人事部長、少し時間をください。私には証拠があります。証拠？何の証拠だ？テックソリューション社の不正を証明する証拠です。3日後に報告書をまとめますのでそれまで待ってください。わかった。3日だけ待とう。チャンス来た。イッチ頑張れ。3日間、俺は徹底的に調査を続けた。 IT 業界の知り合いに連絡を取りテックソリューション社の評判を調査した。すると同じような被害に遭った企業が3社も見つかった。各社に連絡して証言書を書いてもらうことに成功した。そして徹底的な証拠をさらに発見した。テックソリューション社の過去の実績を調べてみたんだ。すると過去にも同様のトラブルが複数件あることが判明した。俺は過去にテックソリューション社と取引があった企業に連絡を取った。あの会社ですか。ひどい目に遭いました。納品物の品質が最悪で追加費用を請求されました。やはり同じ手口だ。うちも被害に遭いました。証拠を提供できます。3社から証言と証拠を入手できた。常習犯じゃん。完全に詐欺会社だ。次に弁護士に相談することにした。これは完璧な証拠ですね。 OSS のライセンス違反、著作権侵害、詐欺的な水増し請求、さらに過去の被害企業の証言もある。これなら逆に損害賠償請求できますよ。本当ですか？はい。気払い金5000万円の返還請求と損害賠償3000万円は確実です。完全逆転きた。イッチすごい。弁護士の助けを借りて100ページを超える詳細な報告書を作成した。 OSS コピペの証拠、ビルドログ解析、脆弱性診断結果、過去の被害企業の証言。報告書には図表を50枚以上、証拠資料を200ページ以上添付した。全てを証拠として添付した。そして社長に直接報告することにした。部長や人事部長を通すとまた握りつぶされる可能性があるからだ。緊急役員会議が開催された。社長、役員、法務部、そしてテックソリューション社のリンさんと CTO も同席していた。それでは君の報告を聞こうか。はい、それではテックソリューション社の納品物について報告させていただきます。い
よいよ反撃だ。頑張れ一。まずソースコードの解析結果です。納品物のコアロジックのほぼ全てが GitHub のオープンソースプロジェクトからのコピーペーストでした。なんだって？こちらをご覧ください。左が納品物、右が GitHub の OSS プロジェクトです。コメント、関数名、変数名まで完全に一致しています。そう、それは参考にしただけで。参考 99.8% が一致しているんですよ。さらにこれらの OSS のライセンスは MIT ライセンスと GPL ライセンスで、ライセンス表記が一切ないため著作権侵害に該当します。著作権侵害だと？ビルドログの解析結果です。実際の開発期間はたったの3日間でした。 3日間1年契約で5000万円なのに。はい、コミットログを見ると1人の開発者が3日間でコピーペーストしたことが明白です。そう、それは開発手法の問題であって。では次の証拠をご覧ください。セキュリティ脆弱性診断の結果です。OWASP、SET-AT で診断した結果、127件の重大な脆弱性が発見されました。 SQL インジェクション、クロスサイトスクリプティング、認証バイパス等、これを本番環境に導入すれば顧客情報が全て漏洩します。なんてことだ。これは受け入れられない。さらに過去の被害企業からの証言もあります。テックソリューション社は過去にも同様の手口で複数の企業から不当な利益を得ています。 B 社、C 社、D 社からの証言書がこちらです。そう、それは過去の話で。林さん、これは一体どういうことですか？いえ、これは誤解です。テレ社の開発手法は最先端です。最先端、 OSS を実施して3日で納品することが最先端です。もう十分だ。テックソリューション社との契約は即刻解除する。未払い金5000万円の全額返還を要求する。さらに損害賠償として3000万円を請求する。そう、そんな8000万円法務部、刑事告訴の準備も進めてくれ。詐欺罪と著作権侵害で告訴する。そんな会社が潰れてしまう。当然だ。こんな詐欺まがいの商売をしていたんだから。そして君、はい、素晴らしい仕事だった。よくぞここまで調べてくれた。君のおかげで会社は大きな損失を免れた。課長に昇進してもらう。さらに特別ボーナスとして300万円を支給する。ありがとうございます。部長、降格処分です。ベンダー選定の判断ミスと一致への不当な扱いが理由です。そんな因果応報。ざま。テックソリューション社は結局全額支払いに応じた。5000万円の返還と3000万円の損害賠償、合計8000万円だ。さらに刑事告訴も受理され、林さんと CTO は詐欺罪で起訴された。テックソリューション社は業界での評判勝ちに落ち、半年後に倒産した。俺は課長に昇進して新しいベンダー管理体制の構築を任された。今では全てのベンダーにソースコードレビューとセキュリティ診断を義務付けている。もう二度とあんな詐欺ベンダーに騙されることはない。あなた本当によく頑張ったわね。ありがとう。君の支えがあったからこそだよ。いい話だ。スカッとした。あの経験があったから今の俺がいる。諦めずに証拠を集めれば正義は勝つんだって実感したよ。かっこいい。一致最高だわ。もし同じような被害に遭っている人がいたら絶対に泣き寝入りせず証拠を集めて戦ってほしい。勇気もらった。泣き寝入りしちゃダメだよな。最後まで読んでくれてありがとう。主をつ。一致をつ。面白かった。また話聞かせてくれ。